ちゃんぽん発祥の店、元祖ですね。元祖。すごい。石神チャンネル。皆様こんにちは。俳優の石神亮です。今回は彦根一人旅第3弾ということで、彦根のローカルフード彦根ちゃんぽんの源流を求めてとある老舗に向かっています。こちらがそのお店、麺類岡部本店です。彦根駅から歩いて15分くらいの距離で、彦根銀座商店街の中にあります。はい、こちらが彦根ちゃんぽん発祥の店、元祖ですね。元祖彦根ちゃんぽんが食べられる岡部さんです。行ってみたいと思います。創業が1963年の岡部さん、約60年間も守り続けてきた伝統の味、めちゃくちゃ楽しみです。人気ナンバーワンがちゃんぽんとミニチャーハンのセット、人気ナンバーツーが中華そばとミニチャーハンのセットですか。ここはメニューとにらめっこ、令和ちゃんぽん、タイガースちゃんぽん、あんかけちゃんぽん、どれも気になるんですが、ここはやはりシンプルにちゃんぽんでいきます。うわ、美味しそう。すごい。元祖彦根ちゃんぽんを歌っている麺類岡部本店のちゃんぽんが着丼しました。真ん中にドーンと乗っかっているのがキクラゲで、その下の濃いめの緑色の野菜は水菜ですかね。そして丼全体に乗っかっている野菜はキャベツ、人参、もやしで、とってもヘルシーな感じがします。そしていい感じに豚肉がアクセントになってます。パッと見はいわゆる野菜たっぷりのタンメンかなって思っちゃいますよね。ちなみにラーメン二郎のように野菜増しの注文も可能でして、麺類岡部本店では100円で野菜増しができます。私も野菜増しで注文したっけかな。彦根に行ったのが5月中旬くらいでして、記憶が曖昧になっちゃってます。すみません。では彦根のローカルフード彦根ちゃんぽんいただきます。いやー、うまかったですね。麺は細麺の部類に入ると思うんですけど、少し柔らかめの食感でして、これがちょうどいい感じで優しめのスープと合うんですよね。あー、そうそう、スープはですね、いわゆる長崎ちゃんぽんに代表されるような白っぽいスープとは真逆の澄んでいるスープでして、和風だしの風味が感じられるあっさりめの味でした。さあ、ここでお酢を投入。彦根ちゃんぽんは味変でお酢を入れるのが定番らしいです。お酢をちゃんぽん全体にしっかり混ぜていただきます。家系ラーメンや油そばでも途中でお酢を入れたりしますけど、そんなイメージなんでしょうか。お、うまい。お酢ありですね。食欲にブーストがかかってどんどん食べれちゃいます。お酢には疲労回復効果があると言われていますし、美味しくて元気になって彦根ちゃんぽんを食べれば一石二鳥ですね。麺類岡部本店さん、ごちそうさまでした。はい、麺類岡部さんの元祖の彦根ちゃんぽんをいただきました。実はですね、10年ぐらい前に、ここの場所じゃなくて別の場所に会った時に岡部さん食べたことがありましてですね、いや、昔を思い出しました。懐かしさでいっぱい、とっても美味しかったです。